こんにちは。インテリアに財のすべてをつぎ込む女です。先週の日曜日、春休みに突入した息子と淡路島に行ってきました。お目当てはロッカ淡路で開催されるシェブロンデマーケットです。以前ネットで見つけるヴィンテージ家具の動画でも紹介したヴィンテージやアンティーク家具を多く扱うロッカの淡路店です。初めて行くから楽しみ。場所は淡路島のちょうど真ん中ぐらいで、ナビを使っても不安になるほどの山の上にあります。行くときはお店のアクセス情報をよく読んでいくことをお勧めします。高速を降りて田舎道や山道を7キロほど走ると突如現れる別世界。どの建物もおしゃれ。この後テンションが上がって映像は全くうまく撮れてません。まずは坂を下って六日前。ヴィンテージ家具や食器がたくさん出ています。この時の私はテンションが上がってたのと、撮影しながらだったから全然ちゃんと見れてなくて、後からこう見返してみたら買いたいものを何個も見過ごしてるんですよね。この右に映る川の端切れ欲しかった。なんで気づかんかったんや。この右の黄色いアラビアレリーフのカップ&ソーサーも買おうかなと思ったまま外に出て、すっかり忘れて帰ってきてしまったんですよね。そしてついに本丸。ヴィンテージ家具が所狭しと並んでいます。この照明にぶら下がるカイボイスンの猿も気づいてたら飼いたかったな。私は部屋のインテリアがすでに飽和状態で買うには至らなかったんですけど、どの家具も素敵で癒されました。そして坂の上にもおしゃれな US ヴィンテージなお店がありました。
学校でこんなペン使ってたらおしゃれなんですけどね。ペンは足りてるらしいです。その後カフェにも寄って小休憩。店内はジープランやアーコールの家具でいっぱいです。しかもこの上の照明、私がいつか買いたいと思ってるやつでした。カフェの隣には眺めのいいテラスもあって最高のロケーションでした。最後にマフィンを買ってシェブロンネマーケットを後にします。次に向かったのは六花から数分下ったところにある小空荘です。ここもまた絶景なところに立ってますね。開店直後から長蛇の列です。敷地内には自由に入れるんですけど、お店に入るには入場制限があって並ばないといけないみたいです。実に30分並びました。それでも短い方で、隣にある小空のおやつは雑貨店の5倍ぐらいの人が並んでました。はい、アルコール消毒と自動で出るんじゃん。店内には作家さんの器や暮らしの道具がたくさん。このカップの白が欲しかったんですけど、残念ながら売り切れでした。それにしようか。足りんかな。あ、かわいいメモ帳。欲しいものは買えなかったんですけど、久々に息子と出かけられて楽しい一日を過ごせました。ということで、春のお出かけ動画、最後まで見てくれてありがとうございました。よかったら高評価とチャンネル登録お願いします。それではまた次回お会いしましょう。バイバーイ。